てなさそうだな。オッケー、ワンダウン。そこ味方っすか？人影います。あ、敵っすか？了解っす。そっち。了解。いや、なんかそこ来てるそうです。もう一人、もう二人来てるそうです。そこ。そこ。オッケー、ワンダ。はい。あ、多くの小屋いるわ。奥小屋いる。2人ぐらいいんのかな。奥。コンテナ行きますね。コンテそこの奥に多分2人いる。網網のあそこに2人奥にいると思う。でコンテナの裏に多分味方1人いると思う。あ、やられたな。あそこに2人います。多分やられなければ2人いるはずです。ドアがこうパタパタしてるんですよ。でそれともう一人普通に人がいるんで紛らわしいんですよ。あ、やられてるですね。もう一人出てきた。そう、多分あの人ともう一人だと思うんです。いますね。で多分いると思うんですよね。動いてる。お、やったやった。ナイスさん。もう一人いるそうですよ。ああ。
あ、いるな。奥いるね。えあそこの小屋にいます。ああ了解です。そこはそこはいない。多分いない感じですけど。目がかゆい。行く行く。あそこにいるんだよね。コンテナの裏はどうですか。コンテナは味方いる。います。うん。その裏にいますね。ネット際に。頑張れ。ナイスオン。おお、そこにいる。白い扉の後ろに。すぐそこの白扉後ろいますよ。うわー、めっちゃ撃たれてる。お、来い。そうっす。ほんと目の前の。やられたかな。やったかな。ああ、そうっす。おお。ごめん。おお、いた。なんかいる気がしたんですよね。息潜めてましたね。お、マジ？おお。
す。